私はね、銀座を征服しなくちゃ気が済まないのよ。昭和30年代、当時銀座で人気を二分していたクラブのマダム2人をモデルにした小説「夜の蝶」。銀座の夜の世界を舞台に、2人のマダムが色と欲のために女の戦いを繰り広げる。